6分でわかる魚津城の戦い。3、上杉景勝は魚津城が攻撃を受けていることを知っていました。ところが景勝は救援に向かえない事情がありました。同じ越後の国の芝生城で上杉氏に対する反乱が起きていたためです。その反乱は日を重ねるごとに拡大し、無視できない状態になっていました。そんな中、景勝のもとに魚津城から書状が届きます。景康たち全員が城を枕に討ち死にするという内容でした。書状を読んだ景勝は景康たちの覚悟に心を打たれました。このような家臣たちを失うわけにはいかない。景勝は魚津城救援に向かうことを決意しました。